はい、皆さんこんにちは。なんと Google ドキュメントマークダウンが使えるようになりました。はい、一体このマークダウンは何かというと、まあ HTML、 ウェブサイトを使う、まあマークアップランゲージというのがあるんですけど、まあそれを簡略化したものですね。まあこれが Google ドキュメントで使えるようになりました。はい、じゃあ早速やってみたいと思います。で、まずマークダウンをね、使うにはこの Google ドキュメントでツールですね。で、ここのところの設定、そうすると新しくこの全般のところにマークダウンを自動検出するというのがありますので、ここに必ずチェック入れてください。で、これでマークダウンが使えるようになります。はい、で、マークダウンどういうものかというと、例えばこう見出しですね。はい、このシャープをまあ半角でまあつけてあげることによってシャープをつけますね。はい、で、スペースを入れると、はい、そうすると見出しということで大きくなると。例えばシャープを2つ入れると見出しということでちょっとちっちゃくなると。で、3つ入れると、はい、見出しということでこうちっちゃくなるということですね。で、最高6つまでつけられます。1,2,3,4,5,6 でスペースで見出しという風になります。なので、今まで例えばショートカットで覚えていたことをね、例えばこのようにまあボールドにするとかいうのはショートカットで言うとコントロール B でまあできるんですけど、まあそういったものを覚えなくてもいいというような利点があります。で、あとはこの文字の写体ですね、これもできます。アスタリスクで、で、テキストを入れて、アスタリスクとやると、はい、このように写体になります。で、アンダーバーでもできます。アンダーバー、テキスト、で、アンダーバーで、これでも写体になると。で、写体にするには、まあ、このボタンを押せばいいじゃないかと思うんですけど、意外とこの文章を打ってて、マウスって邪魔なんですよね。なので、ショートカットとか、このマークダウンを使うと、非常に高速で文章を作成することができます。はい。あとは太字。太字はアスタリスク2つですね。アスタリスク2つで、テキスト。で、アスタリスクとやると、太字になると。で、アンダーバー2つでもですね。テキストということで、アンダーバーでも、はい、太字になります。はい。で、アスタリスク3つだと、写体の太字になります。アスタリスク3つですね。で、アンダーバーでもそうですね。はい。はい、これで写体の、はい、太字になります。で、次に打ち消し線なんですけど、はい、ハイフンですね。半角のハイフン、テキスト。で、ハイフンってやると、このように取り消し線になります。で、結構使うのはこのリスト表示で、例えば、アスタリスクスペースで、テキストとしてあげると、はい、これで、はい、で、これでリストになります。で、次に番号付きのテストですね。で、これはまあワードなんかで慣れてることなんですけど、1点でスペースとしてあげると、で、これで、はい、自動的に番号が入ると、はい、という感じね。はい、こんな風に、はい、番号が自動的に入ります。それからこの URL リンクの入れ方ですね。例えば大括弧 Google、 はい、それで括弧で、括弧の中はリンクですね。はい、こんな風にコピーして、はい、これで、はい、貼り付けると。で、括弧を閉じてあげてスペースすると、ほら、なんとリンク付きの、はい、このような文字になります。これ結構使えます。はい、で、このマークダウンを覚えても何がいいかというと、まあ実はね、文章を作成するのがめちゃめちゃ早くなるんですよ。で、ショートカットとこのマークダウンを使って、ちょっと文章をね、作成しています。例えばこれ保護者の説明会のご案内ということで、文章を作ってみます。まずショートカット、コントロールシフト R で右寄せ、コントロールシフト E で中央揃え、で、マークダウン で、シャープを入れて空白。そうすると大文字になると。で、あとは文章ですね。で、字下げをするんですけど、はい、これルーラーがあるので、ルーラーで字下げすると、いっぺんに字下げになると。で、この木の部分はね、コントロールシフト E で中央揃え。はい、そしてここですね、キースと時間は、アスタリスクでスペースで、はい、このようになります。はい。
で、あとはここね、タブでこういう風に下げてあげて、はい、それでアスタリスク。はい、スペース。で、以上は、はい、コントロールシフト R で右寄せ。で、最後に、例えば詳細ホームページということで、ここでね、はい、大括弧で囲って、はい、大括弧で、で、括弧で、括弧で閉じてスペースとなると、このようにリンク付きの文字が生成されるということで、このように、まあ、保護者会の説明の文書なんか、一瞬でできるということなんです。はい。はい。皆さんもこのマークダウンを覚えて、まあ、業務の効率化をね、するといいのではないでしょうか。はい。こちら作成した文章をね、この YouTube の概要欄に貼っておきますので、ぜひ参考にしてください。それではまた。じゃあの。この動画が気に入ったら、チャンネル登録、高評価、コメント等よろしくお願いします。